はい、どうも、僕監督です。今日もウイングイレブン2016マイクラブやっていきたいと思います。今こんなフォーメーションなんですけど、チームスプリットが98で、これ99になったらね、ちょっと監督変えてやりたいなと思ってます。ただね、勝ててるんでね、これで、勝ってる監督を変えていいものかとちょっと悩んでますけれども。はい。まあ、とりあえず今日のガチャ行きましょうか。多分、更新する頃には、もうメンテナンス終わってると思うんですけど、まあ、動画アップする頃ですね。まだこのロードトゥウェパーユーロ2016スターズ、プレイオフっていうの、これまだあるんですよ。実はメンテ前です、これ。はい。30.2%なんで、これ行きたいと思います。GP で支払う。はい。行きましょう。20万 GP ありますからね。はい。今日のガチャ。これ30%あったらね、行きますよ、黒。走るかもしれないし。ね。ちょっとやばいな。やばいな、やばいな、やばいな。金だった。ナイキ、ナイキ、ナイキ、誰だこれ。フロレンツィ、ローマ、イタリア。はい。24歳。2列目からの飛び出しことで。まあまあいい、良さそうな感じですね。いいじゃん。めっちゃいいじゃん。その他、日光のスキルって、スキルめっちゃあるんで、キャプテンシー、闘争心、スーパーサブ、スタミナ、グランダーパス、瞬発力、フライパスということでね、ちょっと選手見てみましょうか。なんかまあまあ良さげですよ、これ。スタミナが優れてて、コンディションも安定。まあ、コンディション関係ないか。おう、そうか。そっかそっか。まあまあ、うちの戦術に合うんじゃないかなと思いますけど、微妙だな。はい。まあ、ということで、とりあえずね、今回のガチャこうなりました。マイクラブに追加しておきます。はい。対戦相手が決まりました。 FC エル・ブランコス。オクト100、オクト100310233ですね。はい。はい。結構試合してますね。実は大違いだ。鹿島とかボール結構マイナーなチーム使うんだな。どんな感じなんだろう。はい、強いです。チームスピリットね。99待ってますわ。ネイマールがベンチに控えてて、まあまあ、まあまあ、まあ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 、勝てんことはないと思います。ではやりましょうか、もう。はい。ファンタスティック4ならね、こちらファンタスティック3がいますから、ジルー、ネイマール、アザール、この3人でファンタスティック3ということでね。うちのチームの名前なんだった。パリ・サンジェルマンね。パリ・サンジェルマンなりの、ファンタスティック3行きたいと思います。この3人でね、前線、攻めていってるんで、これがね、どんどんね、選手がたくさんいいの来てくれたらいいんですけどね。ファンタスティック3が4になり、5になりと。前半ゲームはスタートしています。パリ・サンジェルマン対レアル取られマドた。リー。パチッチってあれじゃないの、マドリーの。連携をそれぞれ兼ね備えた強豪同士、素晴らしいマッチを期待しましょう。ちょっとね、チームスリットがこぼれてる。なかなか上がんないんだよね。自分で持っていけるか。サイドを縦に走らせます。さあ上げる、中央へ。なかなかね、チームをね、変えることができてません。ということで、取れ取れ取れや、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 よし。ロドウェル。ああ、うわ、スペースで出す。やばいぞこれ。よしよし、当てた。ルーズになります。このボールをカットします。負けたくない、負けたくない。ベンツク、やばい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 、やられた。まあね。先制点はレアル。力強いシュートをゴールへと突き刺さりました。これは気持ち悪いぞ。決まりましたね。はい。すごいボールスピードでしたからね。そ
ね、あかん。立っていてもなかなか止められないですよね、うん、今のは。あ、やばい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 。さあ、パリサンジェルマン、この序盤に早くも失点するゲーム展開になりましたね。まあ相手のパフォーマンスが良かったのもありますけどもね、やはり入りが良くないと後に影響しますよね。この立ち上がりは主導権を握る。決まった。パリサンジェルマン。よしよし。これまたすぐに追いついちゃうんですよね。今日は動きのあるゲームですね。え？北澤さん、これうまくマークを外しましたよね。やばい。いや、もらい方が良かったですよね。相手キーパーの見える位置でボールをもらい、シビアなタイミングで受けた割には冷静でしたよね。まあ全体的に相手のバックスも対応遅れましたからね。ラストパスで勝負あったゴールと言えるんじゃないでしょうかね。パリサンジェルマン、あかんな。つきました。すぐにね、取り返してきましたよね。え、これでもう全く分からない状態になりましたね。レアルマドリー、なかなか前にボールが運べません。取られましたよ。サイドに抜ける。マイコ、取れ。よし、いいぞ。やめて。それはいかんよ。ケア。はい。はい。まあ、ここはすごいですね。うん。一進一退の攻防です。うわ。前線へ出す。アシストを記録しています。さあフリー勝負だ。よし、さすがアリサンジェルマン。アリサンジェルマン、ゲームを引き返します。やばいな、これは取られたな。これ打つモーションまでの前が北澤さん、とにかくキレキレでしたね。そうですね、こう積極的にボックス内まで持ち込んでゴールの確率を。よしよし、甘い球は見逃しません。パリサンジェルマン、立て続けにゴールを決めてきます。ここは相手のマークをうまく外して落ち着いて決めました。はい、追加点、パリサンジェルマン。気持ちいいな。パリサンジェルマン、立て続けに得点が決まります。いやー、ドンピシャなタイミングでスペースを生かしましたね。出てません、これ。パスを受けるタイミングは絶妙でしたよね。しっかり出してとイメージが共有できていないと、こういうもらい方はできないですからね、うん、相手のバックスも一歩対応遅れてましたよね。こういうコンマ何秒の判断の差で成り立っているのがフットボールですからね。そう考えると見事なゴールでしたね。そう簡単に やばいぞ。よし、2点目のゴールです。パリサンジェルマン、スリーゴールリード。まあ、かんか、引っかかったか。またさらに追加点、1回目では狙いとしては最高ですよね。危ない危ない。よし、これホームか。実はホームだったの。打線ホームで強い。このボールをカットします。ネイマール、どれどれ囲んで。そうですね、強引ですけど、ひょっとしたら前半で終わるかもしれないです。ちょっとぐらいスタミナ心配せずに行きましょうか。スルーパスを出す。味方を走らせる。サイドフリーですよ。ネイマール使いますよ。いい形ですよ。抜けてくる。仕掛けるタイミングを図る。そこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。あ、やばいやばい、何取られてんねんこれ。レグ行って、さあ一気にカウンター。体をぶつける。ぶつけれない。あーかん。よし、しのぐ。あのケアの髪型があんま好きじゃないんだけどな、あのポニーテールみたいな。あー、最後ヘッド。ない。前半で4日ですからね、諦めてもおかしくないはず。よしよしよし、いい感じで終わりましたね、前半。 CL ブランコス調子いいですよね。リードして前半を終えたわけなんですが、どのようにご覧になりますか。これでね、はい、互いに選手交代なしです。ちょっと
ネイマールを酷使しすぎたかもしれません。あ、やばいやばいやばい、あかんあかん、あ取られてない、あー裏で取っちゃう、ね、このボールに触ります。アザール違うのよ、もう一個奥に出したかったんだよな。あよし、あかんあかん、出したらよかったな。マティアス・ベルナンデス、やめろやめろ、あー抜けてるわ、これは要注意ですね。あやめろよ、あかんあかんあかんぞ、危ない危ない、なんでコーナーにすんねん、あちゃうわ、スローイン、びっくりしたわ、え、なんでこれ、もうガタガタ鳴ってるし、よし。すでにこの試合で2ゴール決めています。あかん、ここ勝負ですね。あ、なにこれやばいな、消えるタイプやあかんって、これもう絶対なんかやっとるで、やめろ、ジルー裏に味方を走らせる、チャンス抜けた、ごちゃごちゃやってる場合じゃないかもしれないですね。アザール、チャンス来た、抜けてくる。ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね。そのコースがなかったんじゃないでしょうかね。ロドウェ、ボールが収まりません。あおこれ。マルクから左へ、ここは読んでいました。めっちゃラグい。深澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。パリ・サンジェルマンとしては無理に行く必要はないんですよね、うん、しっかり守ってカウンターを狙う形でいいと思いますけどね。なるほど、自分で行く、コーナーキックになります。よしよし、ちょっとこれ計算取ってほしいな。短く出す、あちょっと強引すぎたか。あ、待て。緩いフィード。チャンス超えた。ここで受ける。ここをかわした。さあキーパーと勝負。おお、よかったよかった。シュート前のドリブルも良かったんですけどね。激しい攻防、ボールが落ち着きません。なんか。ああ取られてるわ、弱いな今の、ああやばいやばい、オフサイド狙い、あかんあかんか、キーパーと勝負、ちょっと選手変えようか、これちょっと選手交代してる間になんとかね、あっさりファンタスティック3を解除、スルーパスからの一発、いや素晴らしいでしょうね、あるには治らないかな、これ一番やりたいんですけど、やっぱディフェンダーがなかなかゴールのスルーパスって出せないんですけども、よくそこのスルーパスのゾーンを見つけましたよね。今日2点目です。マイコン、このボールをカットします、これをカットします、やばいぞ、激しくボールの持ち主が変わります。ロドウェル、カットです。これは繋がりません、流れを止めます、とこれは繋がりません。ロドウェル、
ルーパスを出す。裏へのスルーパス。勝負ですね。ネイマール。せやん。シュートでしたね。今も決められていたら3点差ですからね。かなり厳しい状況になってしまうんですよね。そうですね。首の皮一枚つながるシーンでしたよね。はい。ネイマールに渡る。あ、やばい。誰これ。よし。よしよしよし、ダメダメ。ファビオポエントロ、スペースを出す。チャンスメイクしたいですね。抜けてくる、来た、ネイマール。あかん。これはいいセーブでしたね。まさに最後の砦ですね。抜けられてる。これがね、効果的ですよね。よし。ドドベ、ワニヤマ。おーおお、ボールに来たな。意地を見せるか。シェルストレーム。シェルストレームからジルー。アーチのようなパス。行け、行け、ウロザ。来てるぞ。わあ、道ができましたよ。ああ。まあ、無事試合終わりそうです。よかったですわ。気は抜かないですよ。よし、ここで笛です。4対2。よしよしよし、逆転で撃破。キャキャ。北澤さん、ということでね、見事な逆転勝利という結果で試合が終わりました。さすがファンタスティック3。なるほど。アザール、ネイマール、そしてジルー。あー、ちゃんと来て、この 3人ですね、得点も。はい。よしよしよし、フォスターもレベル上がりました。よし、562。よしよし、イタリア、来た、イタリア、リーグイタリア来たよ。日本人トロカゴディン、アザール、いけるかな。もうまるで待望のね、ホンダもしくは長友、どっちか。契約更新、ちょっと今不用意に行ったな。契約更新、選手放出しちゃう可能性だってあるのに、ちょっともうちょっと慎重にいかないとな、契約は。はい、行きました。あ、待ちに待ったね、リーグイタリアが来ましたよ。スカウトイタリア、おっと、何してんねん。イタリア、どこだ、アジア、オセアニア。さあ、これで本田か長友来るのか。イタリアってその2人だよね、確か。確か行きましょう。条件分一、条件完全値 20% ということは、これどういうことだ。 20% で5回に1回成功するってことってことでしょうね。ちょっと待って、じゃあ例えばこれをするとどうなるの。条件部分 100%、 これダメだ、これダメ。スピード、これは 30% に上がったぞ。これではホンダが来ないよ。でもポゼッション、これは、あ、増えないから意味ないな。これは20%か、ダメダメ。なあ、もうこれでいくしかないか。行こうか、 20%。 でも3人5回に1回はね、よく僕外すからね。
20% ってことでしょ。きついな 20% は。あかんあかんあかん、あかんわこれ。どうあかんで。誰、日本人でもないし、サウジ、あサウジ、あアルバックサク、ある、全然ちゃうじゃん。アルワハ、アル、アルアリって、アルワハリじゃないのこれ。あ、もう悔しい、悔しすぎる。サウジアラビア参った。あー、イタリア無念です。ここにもあった、所属理由があるじゃんか。これ回しちゃう、大体所属ビザアジア、日本人ってのがないから、とりあえず回しちゃおうか。これも欲しいんだよな、日本人。黒、うわ白い、惜しい。でも日本人っぽい、全然違う、ベトナム。はあ、誰だお前、畜生。切れたぞ。なかなかね、これやっぱ重ねて、重ねた方がいいのかな。またどうだ、ブロンズ、ブロンズ誰だ。もう頼んますよ、頼んますよ。やっぱりちょっとね、ノーマルエージェントで当てようというのがちょっとまず間違いなのかもしれないけれども、当たんないよ。よしよし、少しずつ上がってきたぞ。銀銀銀銀、誰、お前は俺の欲しいラミレスじゃない。違う。でも一応入れとってもよかったかな今のね。ちょっとこの辺行こう。ボディバー、ボディバー、黒もあるしね。こんだけ似てんだから一回ぐらい黒着てくれてもいいのに。金か、金はいいぞ。ノーマルエージェントでね、君はちょっとテンション上がるか。誰だ、わからん、わからんが入れておこう。もう回せないかな。回せなそうだもんな。ダメだ。はい、本日はここまでということです。それでは、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。次回ね、噂のクラシコガチャがやってくるということで、はい、次回はそのガチャ、今回そのクラシコガチャでね、ちょっと課金しようかなと思ってます。どうなるかまだわからないですけど、かなり課金には前向きです。そのクラシコガチャが本当にいいものであれば、課金も厭わないという姿勢で、次回やっていきたいと思いますので、そうだな。いつだ？明日か。そうですね。はい。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。またご視聴の方お願いします。コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。僕監督でした。お気に入り。